改めまして、ラグーナテンボスにお集まりの皆さん、おはようございます。せーの、日本はちゃちゃ、日本はちゃちゃ、私たち日本はちゃちゃです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、というわけでね、イベントの始まりましたけれども、皆さん朝からね集まっていただいて本当にありがとうございます。2ステージライブさせていただくのだけじゃなくて、みんなと一緒にゲームもさせていただくというね、そうここでしかできない今日はイベントさせていただくんですけれども、まあ、今日なんといっても日本わちゃちゃを初めて見る方多いと思います。日本わちゃちゃはもともと大阪、今は東京を活動拠点にしています。お笑い特化型アイドルグループとなってますね。あのライブもいろんな演出があったりとね、初めて見る方でも楽しめるんですけれども、一応アイドルやってまして、一応、はい、アイドルっていろんなとこでライブするんですよ、ね。メジャーなで言ったらライブハウスとか、そうですね。でも結構独自なとこでわちゃちゃライブすることありまして、はい、まあ、キャンプ場とかありますよね、海とか、本当いろんなとこでライブするんですけれども、うん、今日が一番緊張する。なんで？ここステージでしょ、はい、こんな後ろに高そうなゲーミングチェアとか誘われてる。怖い、マジで誰か怖そう。1曲目踊るだけでもう変な汗めっちゃかいたもん。しかもあのこのステージ飛びすぎたら抜けるらしくて、そうやめっちゃ怖いな、怖いな。そうだからちょっとマジでこれフリーじゃない、お笑いのフリーじゃないから、メンバー気ぃつけてや、気ぃつけてや。あれ大丈夫、座りながら歌うし、そういうのちょっとあっ、でもな、気にしててって言うけどな、うん、昔そのキャンプ場でねライブした時、この人ぬかるんでるところで床抜けたよ、床抜けた、あったったそこ抜けた。まあでもね、ちょっと今日はせっかくなんでね、うん、あのステージとかも降りて皆さんのところとか行ってね、ちょっと歌ったりとかしたいなと思いますので、確かに今日初めて見る人ね、いるよね絶対。はぜひぜひ、今からあの初めての方でも楽しめるライブとなってますので、まず日本魔術のライブ、そしてその後もね、皆さんと一緒にゲームさせていただきますので、今日一日こちらのスト6の世界観で一緒に楽しめてください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあちょっと降りようか、一旦降りようか、怖いわ、たまに上がる、近いやん、めっちゃ近いやん、近い。それでは3曲続けて聴いてください。束縛クリーン。